ナンバーワン決定トーナメント、恐竜最強王図鑑、恐竜2億年の頂点は誰だ。対戦トーナメント、第1回戦8。鎧を着た竜脚形類アンペロサウルス。分類竜板目竜脚形亜目アンペロサウルス属。生息年1億から6600万年前。生息地域ヨーロッパ。体長15から18メートル。食性植物食。無数のトゲと骨盤で身を守る。竜脚形類の仲間は巨大な体そのものが最大の武器だが、アンペロサウルスは同種の中ではそれほど大きい方ではない。大きな体の代わりにアンペロサウルスが選んだのは頑丈な鎧で身を守るという方法で、背中側は骨の装甲板と数多くのトゲで覆われている。この鎧で攻撃を防ぎつつ、長い尻尾を叩きつけたり、たくましい足で踏みつけたりして肉食恐竜と戦ったのだろう。防御力とタフさで持久戦。トゲと骨盤で守られた背中は肉食恐竜の爪や牙でも簡単には傷つかない。相手が攻めつかれてきた時が反撃のチャンスになる。うなりを上げる長い鞭、体長の3分の1以上もある長い尻尾は鞭のように柔軟でパワフル。力いっぱい叩きつければ肉食恐竜を打ち倒すこともたやすい。太古の超巨大ワニサルコースケース。分類ワニ目フォリドサウルス科。生息年1億1000万年前。生息地域アフリカ。体長10から12メートル。食性肉食。恐竜すら食らう大食漢。史上最大級のワニの仲間。頭の大きさだけでも 1.6 メートルもあり、小型恐竜なら人の身にできる大ワニだった。口の先が細く、水の中で動かしやすい形になっていることから、主な獲物は魚類と考えられているが、水辺に近づいた恐竜を襲うこともあったはず。大型の肉食恐竜でも奇襲をされて水中に引きずり込まれてしまったら、サルコスクスの餌食にされてしまっただろう。100を超える歯で獲物をキャッチ。長い顎には100本以上の歯が並んでいた。現代のワニと同じように噛む力も強かったと考えられており、噛まれたら逃げようがなかっただろう。象並みの巨体が秘めたパワー。胴体が太く、体重は8トンほどと推測されている。これはアフリカゾウに匹敵する重さで、大きな獲物も簡単に水中に引きずり込めただろう。対戦ステージ水辺。鎧で武装したアンペロサウルスと巨大ワニサルコスクスの対決。両者ともにかなりのパワー自慢なので、迫力あるぶつかり合いになるだろう。無警戒の相手をアンペロサウルスが一撃。サルコスクスは水中に身を沈めて待ち構えていたが、突然強い衝撃で背中を打たれた。アンペロサウルスの長い尻尾がうなりを上げ、凄まじい力でサルコスクスを叩いたのだ。あまりの衝撃にサルコスクスの動きが止まった。尻尾で相手を叩き潰すアンペロサウルス、ロックアウン。打撃力抜群の尻尾。太い尻尾は重量があり、鞭のように叩きつければ破壊力は抜群。小型恐竜なら叩き潰されてしまうだろう。アンペロサウルスが必勝パターンに持ち込む。
ぐったりしたサルコスクスを見て、アンペロサウルスは向きを変え、後足で立ち上がった。全体重をかけてサルコスクスを踏みつけ、一気に勝負をつけるつもりだ。前足の鋭い武器。アンペロサウルスの前足の内側には大きな爪がある。ただでさえ強烈な踏みつけの破壊力をさらに増す隠し武器だ。絶体絶命のサルコスクス！敗北寸前からサルコスクスが逆転勝ち！ショック状態だったサルコスクスはようやく意識を取り戻し、危ないところで体をねじって踏みつけを回避。逆にアンペロサウルスの前足に噛みつき、体をねじってへし折った。サルコスクスの勝ち！